では早速1曲目をお届けしたいと思いますけれども、まず最初の曲は童謡メドレーでございます。吹奏楽たくさんの楽器を使って演奏しますが、そのそれぞれの楽器のね、楽器紹介を交えた、メドレーとなっておりますので、どうぞお楽しみください。では童謡メドレーです。楽器がバトンタッチしていきますので、曲に合わせて楽器の紹介をしてまいりましょう。それではどうぞ。トップバッターは人気ナンバーワンのフルート、オーボエ。一緒に深みのある低音サウンドを響かせるのはファゴット、バスクラリネットです。7つの音を奏でるクラリネットです。木管楽器の代表として柔らかい音色が特徴の楽器です。メロディーを演奏するのが得意なので、メンバーも一番たくさんいます。次はサキソフォーンです。ソプラノ、アルト、テナー、バリトンと音色の違う4つの楽器が美しいハーモニーを奏でます。金属でできていますが木管楽器なんですよ。ぐるぐる巻きでおなじみのホルン、そして温かい音色のユーフォニアムです。柔らかい音色が特徴で、いろいろな場面で使われております。管楽器の花形、トランペットとトロンボーンです。金属でできており、とても明るくきらびやかな音色が特徴です。ここという時に力強いサウンドで演奏を豪華に輝かせます。バンドには欠かせない存在です。とっても大きなこの楽器は中低音を響かせるチューバです。金属でできており、とても演奏を支える大黒柱です。そしてリズムを刻んでいるのは打楽器です。演奏をリードしながらまとめてくれる万能選手、なくてはならない存在です。特徴の違う楽器の数々、それぞれの特徴や役割をうまく活かして演奏しております。このたくさんの楽器をまとめ、美しいハーモニーを生み出しますのは、前に立ちます指揮者、京都療養高等学校吹奏楽部音楽監督、藤重良久先生でございます。本日はどうぞよろしくお願いいたします。続きまして、お送りいたします曲はリバティファンファーレ、そして、バークレーさん曲の、鈴木英二先生編曲によります国民の象徴でございます。アメリカの独立記念日のお祝いでよく演奏される曲で、星条旗、このメロディーの抜粋が特徴で、軽快でありながらも荘厳さもある、とっても重厚なマーチでございます。どうぞお楽しみくださいませ。
リバティファンファーレに続きまして国民の象徴をお楽しみいただきました。続きまして演奏します曲は、歴史あふれ、そしてこの広大な飛鳥歴史公園での演奏にぴったりな一曲をご用意いたしました。アメリカのサミュエル・ヘイゾーが、作曲しましたオリンピアーダです。ギリシャの歴史的な主題を用いてオリンピックの人間の栄光や挫折を描いたこの一曲、どうぞお楽しみください。Thank you.
このこと、アスカ、この場所で、そしてこのオリンピアが、この演奏が時空を超えて古代オリンピックの、古代オリンピアと、アスカがつながったような、そんな、気がいたします。それでは続いてお送りいたします曲は、真島敏夫さんによる編曲によります、吹奏楽の 大人気曲 T スクエアの、オーメンズオブラブでございます。こちらは恋の予感、恋の兆し、そういった意味がある楽曲ですけれども、本日はティンパニのアドリブソロから入りますので、どうぞお楽しみください。ありがとうございます。いかがでしたでしょうか。
だんだん盛り上がってまいりました。さらにさらに盛り上げていきたいと思いますが、続いてお送りします曲はオールディーズの名曲をつなぎました、アメリカングラフィティ60オールディーズでございます。はい、失礼しました、アメリカングラフィティ60オールディーズでございます、サーフィン USA、ですね、ビーチボーイズの名曲、1963年にリリースされまして大ブレイクした、サーフィン USA に続きまして Hey ほら、そしてダイヤモンドヘッドと続きます。部員たちによるダンスやカラーガード、そしてソロの演奏とパフォーマンス盛りだくさんでございますので、聴いてそしてご覧いただいて、お楽しみいただける曲となっておりますので、どうぞお楽しみください。そしてご紹介が遅れました、すいません。私、京都良好等学校吹奏楽部副顧問、山田由紀でございます。本日司会を務めます、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。それでは、どうぞお楽しみください。
はい、ありがとうございました。吹奏楽の演奏ではこのようにカラーガードなんかのねパフォーマンスも交えまして、お楽しみいただくような、そんな構成もしてございます。続きましてお送りします曲はスコットランド民謡で、またあの信号のねピッポピッポという音楽な、そんな音楽でも使われているとてもおなじみの一曲、故郷の空、故郷の空をスイングアレンジした故郷の空インスイングという曲です。スコットランド民謡ですが編曲は福田陽介さんによるものです。映画スイングガールズの劇中でも演奏されていたスイングバージョンの演奏、どうぞお楽しみくださいませ。
がとうございます。おなじみのこの曲も編曲が違うとスイングバージョンになるとね、こんなにまたね演奏が変わってくるかと思います。みんなで演奏するのもいいんですが、ソロがあるとまたそれはそれで楽しんでもらえるかなと思います。ソロ の, 一人一人緊張しながらも一生懸命演奏してくれたかなと思います。それでは続きましての曲は、小さなお子様からそして幅広い年代の方までお楽しみいただけるディズニーの今ノリノリ今大流行りの、ディズニーの名曲を演奏したいと思います。SNS でね、ダンスをしているお姉さんたちがミッキーマウスやミニーマウスよりも今目立って注目を浴びているジャンボリーミッキーです。今日はありがとうございます。広い場所ですのでね、お隣の方とぶつからなかったらその場でどんどん一緒に踊っていただいてどんどん盛り上がっていただけたらいいかなと思います。はい、そしたら、今日は代々木高校からもダンサーズがやってきて一緒に踊りたいと思います。ジャンボリーミッキーどうぞ。ジャンボリーミッキダンサー出ましたが、会場に本当にねたくさんのダンサーの方楽しく踊っていただいてありがとうございます。ダンスも頑張ってね、音楽に合わせてダンスも頑張ってますが、続いてのナンバーもまた本校の吹奏楽部のもうよりすぐりのダンサーが出てきますので、ダンサーにももちろん演奏も聞いてほしいんですが、ダンサーにも注目して聴いていただけたらと思います。次の曲はブルースブラザーズの、ライブのオープニングや、そして映画ブルースブラザーズで、使用されているとても有名な I can't turn you loose、お前を離さない、この曲です。この曲に合わせて、療養高校吹奏楽部の、ブルースブラザーズ、何ブラザーズでしょうね、山盛ブラザーズですか、徳盛ブラザーズですかね、唐揚げがやラーメンがとってもよく似合いそうな、徳盛ブラザーズが、ここでダンスをしますので、どうぞご声援お願いいたします。ではどうぞ。Thank you.
えます、踊れます、また力持ちです。運動会では綱引きで大活躍、チームを優勝に導きます。楽器の運搬ももうね、あっという間にやってくれる頼もしい徳森ブラザーズでした。ありがとうございます。では続きまして演奏します。曲ありがとうございます。本日ムジークフェスタということでお祭りですね。秋になりました。実りの秋でございます。日本のあちこちの町で、たくさんのお祭りが、開催されていると思いますけれども、本日このお祭りを盛り上げるために演奏します。この1曲は北島三郎さん、紅白歌合戦で有名になりました祭りでございます。こちらもパフォーマンスございますので皆様どうぞノリノリでお聴きください。私にも、生まれ育ったふるさとがございます。皆様のふるさとはどちらにございますでしょうか。心のふるさともございます。そしてこの飛鳥の地は、日本人の、ふるさとでございます。先ほど桜ヶ丘の小学校のみんなが曽我野真子さんが目覚めてね、聞いてくれたら嬉しいなって言ってくれてましたが、小学校のみんなの演奏からずっと真子さん目覚めて、真子さんだけじゃなくて聖徳太子さんとか水古天皇とかたくさんの方が、この広い大空のところで私たちの、この演奏、そしてムジークフェスタ奈良を、続けて出ておられると思います。それでは最後の曲、このふるさとにちなんで、文部省唱歌ふるさとを、皆さんどうぞご一緒に歌っていただいて大合唱して終わりたいと思います。
がとうございました。とっても大きな拍手、これはもしかしてもう一曲よろしいでしょうか。 ありがとうございます。それでは私たちのお箱としております、ゲットイトン黒い炎、続きましてプリティフワイ2曲演奏させていただきます。ありがとうございます。